何やら話があるとのことだが。見たところ我々だけのようですね。重大な要件とは何でしょうか。ああ、来てもらったのは他でもない。ノスリに頼みたいことがある。頼みか。物にもよるが、どういったことだ？知っての通り、現在我らの状況は混迷を極めている。そのため、いろいろと策を講じているわけだが。ええ、存じていますよ。お前の知っていら、正直怖いんだがな。一度本音を聞いてみたい。いや、とんでもないこと言い出しそうだ。ゆえに、少しでも戦力が欲しい。それも統率が取れた、屈強な者たちようだ。なるほど。つまり頼みというのは、姉上の配下を召集してもらいたいということですか。かつての仲間を集めるというのか。一度は解散させておいて、牛のいいことを言っているのはわかる。だが。ふむ。わかった。すぐにでも召集しよう。そうだろうな。いくらなんでも、一度バラバラに散った仲間をいきなり集めろと言われて。何？できるのか？当然だ。我らの結束は何よりも固い。一声かければ、すぐにでも駆けつけてくれるだろう。はい、姉上。何せ血の気の多い連中ですからね。それに皆オシトルさんには多少の恩義を感じていますから。恩義？どういうことだ。彼らとは協力関係にはあってもそこまで深いつながりはなかったと思ったんだ。皆オシトルさんに口利きしてもらったことで助けられ平穏に暮らせていたようですから、あれもこのような時を見越していたということですね。ああ、そうだな。オシトルのやつ、そこまで考えていたのか。まったく、いつも無理難題を押し付けてくれると思っていたが、あのように言ってからもと。では、できるだけ早く頼みたい。今はとにかく兵が足りん。どんな連中かは不安だが、それでも兵力が大いに越したことはない。ふむ。姉上、何か考えでも。うむ、もっと集められなくもないと思うのだが。なるほど、士族を召集するおつもりですか。うむ、まさにそれを考えていた。もともと僕たちノスリ旅団はイズル派のものなのです。今は没落してしまいましたが、元はそれなりに大きな士族でして。士族？そういえば確かノスリの家は元々地方の豪族を滑る家柄だったな。もちろん我らの士族に声をかけること自体は可能ですが、さすがに今すぐにというのは難しいでしょう。まずこちらの陣営に引き込むには相手に利するところが必要です。そんなことはないぞ。このヤマトの危機となれば、みんなこぞって集まってくれるはずだ。いや、王妃の言う通りだろう。士族というのはつまりその土地を治める豪族ということだろうから、少し頭の回る者なら無益な争いには参じないのも当然か。もちろん方法がないわけではありませんが。彼らを引き込むだけの利があると。なんだ。我が家はこれでもかつて八中の一つに数えられた家柄ですから、その家長が号令をかければ士族は兵を出してくれるでしょう。ただし姉上が家督を継承しさえすればですが。それはつまりノスリは未だ家長の座にはないということか。本来ならばすでに継いでいるはずなのだが。きっと父上にも考えがあるのですよ。しかしだな、なぜ父上は。まあまあ姉上、お茶がしてもいかがです。うむ、あれだけの数の仲間を率いていたのだから
てっきり家督は継いでいるものと思っていたのだが、どうやら自分が立ち入るような話ではなさそうだ。さすがにそこまで面倒をかけるわけにはいかんな。その話は忘れてくれ。では以前の仲間を呼び戻すということでよろしいですか？助かる。やはり志願してきたものだけでは必要な兵数を賄えないか。はい、なのです。考察を置いて相応の手間をかけてみたですが、結果は芳しからずか。大義がこちらにあると言っても、望んで戦に加わりたがる民は少ない。戦意が高揚するような噂を巷に流して志願者が増えるよう煽る手もあるが、そんな空気になるまで待っている余裕もないしな。頭数を揃えるだけでも一刻を争う。こんな時奴ならどうする？押し取るならやむを得ん。徴兵する。いや、奴ならではない。それがしならばだ。強制的に兵役に就かせるとおっしゃるのですか？そうだ。頑健な青年男子、その中でも長男でない者には全て兵役についてもらう。働き手として使えるなら女子供もだ。武具の仕立て、糧食の用意、やってもらうことは山ほどある。それを正式に布告するですか？姫殿下と御前から全てを委ねられた兄様の名を使って。そうだ。オシュタルに民を戦に駆り立てる真似をさせるのは猫根にとっても辛いだろうが、すまぬな。いえ、私たちが置かれた状況を考えれば仕方のないことだと思うのです。ですが一方的に命じて働き手を奪うだけでは民の間に不満が生まれると思うのです。そのあたりはどう考えてるですか？俸禄を十分に与える。戦で傷ついたり死んだ場合にも十分な見舞い金を出そう。元手はどうするのです？景気よくばらまくのは結構ですが、戦が何度か続けば蔵が空になってしまうです。いずれは行き詰まり、戦どころではなくなるのは分かっている。故に周辺国から支援を受けねばならぬ。まずはルルティエ殿の母国である九十里に援助を願い出る。九十里に？かの国の王路はルルティエ殿を目に入れても痛くないというほど大切にしていると聞いた。ならば彼女を通して持ちかければ話も進みやすいはずだ。できるならば金子だけでなく物資や兵も借り受ける。いずれは国と国とで盟を結ぶことまで見据えて動きたい。無論今すぐというわけにはいかぬ。まずは戦で勝ち続けねばな。こちらにつけば大義があり相応の見返りがあり、何よりも賞賛がありそうだと向こうが判断すれば同盟することが可能となるだろう。そしてかの国がこちらにつけば敵の狙いも分散されよう。大果て、九十里を盾にするつもりですか？ルルディア様の国を戦場にすると？そうだ。逆にルルティエ様を人質に取ったとみなされ、九十里が敵に回る可能性もあるのです。あり得ることだな。それでも？ああ、それでもやらねばなるまい。互いの手の内を探り、かつ自国の利益になる道を選ぶのがそれがしや王路の立場。誤解を招かぬようこちらも言葉を尽くすが、かの国の王路ならば賢明な判断を下されるだろうと願うのみだ。すがすがしいほど卑怯なのです兄様。兄様がそう決めた以上、私はそれに従うのみなのです。
どうしたのです？いや、もっと強く反対されても不思議ではなかったからな。これが危険な賭けであることは猫根も理解しているだろう。失敗すればあとは破滅するのみだ。それでも良いのです。猫根、忘れたですか、私は兄様とどこまでも一緒だと。朽ちる時も落ちる時も。まさかここまでひどいとは。新兵の練度の低さは考慮に入れてはいたのだが。なるほど、猫でも平和な国と言っていたから当然だろうな。しかし、だからこそ早急に戦支度を整える必要があるんだが。兄様。ん？悩む気持ちもわかるですが、険しい顔をしてるのです。それではみんなが不安に思ってしまうのです。ああ、そうだな。お茶をお持ちするです。いや、今はまだいい。ありがたい申し出だが、今はまだ一服する気にはなれん。問題は兵たちにどんな装備を与えるかだが、今の武装では心もとないのは確かだが、だからといって重武装をさせるには兵の練度が低すぎる。槍がいいと聞いたことがあるです。よく考えていることが分かったな。兄様、さっきから声に出してつぶやいていたのです。そうか。それでなのですが、長いものを持たせれば間合いが広いから扱いが下手でも戦力になると兵法書に書いてあったのです。なので槍の採用を提案するのです。ああ、それも考えたのだが。何か問題があるですか？確かに槍は強力だ。単純な戦力の増強には最適だろう。ただ槍は密集させてこそ進化を発揮する武器だ。この少ない兵力では十分な効果は得られまい。しかも敵との戦力差を補うために我らの戦いは籠城や遊撃戦としたものが中心となる。ただでさえ少ない兵力をさらに分散してしまうわけだ。それにこの辺りの地形を考えると、柄が長い武器は縦横に振り回せる。いや、それ以前に山あいを進むのすら難しいだろう。なので槍を主力にするという選択肢は難しいな。そうですか。ここはやはり主力は弓にするべきか。弓ですか。ですが槍以上に扱いが難しい武器だと思うのです。遠くから数をばらまけば牽制にはなるだろう。それにここは山あいの国だ。槍と違い日常的に使っているものも多いだろう。そういうことでしたか。なんかただ単に思いつきで言ってみたなんて言えない雰囲気だな。でもそうすると新しい問題が出てくるのです。そうだな。弓を主力に据えるなら大量の矢が必要になる。隊列も再建する必要があるだろう。いえ、そうではなく、弓の指導はどうするのです？まさか兄様が？それについては心当たりがある。ノスリ、探したぞ。どうしたオシトル、いつにも増して真面目な顔だな。実は折り入って頼みが。うむ、構わんが、なんだ？いや、まだ内容も何も話していないのだが。問題ない、それは正常のためになるのだろう。ならば私に断る理由はないな。そうか、助かる。心地よいくらいに即決だな。
迷いのない笑顔に引きつけられる。こういうのを姉御肌というのか。破天荒な行動でいろいろと騒動を起こしても配下の者たちがついていったのはこの辺が理由なのかもしれない。兵に弓の稽古をつけてもらえまいか。一団を率いていたその経験を見込んで頼みたいのだ。稽古？それは構わないが、私がそんなことをしても良いのか。まあ、オシトルの弓の腕前は分かっているが、私なんかよりオシトルが稽古をつけてやった方が皆の士気も上がるというものだろう。弓の腕には自信あるが、あの兵たちの憧れの目を見ていれば分かる。やっぱりそう思うか。だがそれだと士気は良くても練度が上がらんからこうして頼んでいるんだが。いや、これはノスリにしかできぬこと。私にしか？一つは主力を弓にするつもりだということだ。弓以外であればそれがしが稽古をつけても良いかもしれん。しかし主力となる弓の扱いとなれば、大和一の弓取りであるノスリの右に出る者はおるまい。おお、そうか。うむ、そうか。そしてここの地形や我らの戦力も考えに入れる必要がある。ここ一帯は山間部が多く道も険しい。そして我らの少ない戦力を考えると戦は奇襲や待ち伏せが主となるだろう。ふむ、確かに。だからこそノスリに頼みたいのだ。そういった戦いを教えるのならそれがしより一団を率いて縦横無尽にかけていたノスリの方に軍配が上がる。そしてノスリの得意とする遊撃戦を兵たちに享受してもらいたい。なるほどな。ふむ、それならば私が指名されるのも道理か。しかしオシトルがそこまで私を買ってくれていたとは。本人は平静を装っているつもりのようだが。それにだ。ん？それがしであれば士気が上がると言っていたが、いい女に鍛えてもらえるのも兵の士気は上がるはず。そういう意味でもこれはノスリにしか頼めないことだな。そうか。そこまで言われては断るわけにはいかないな。わかった。右も左もわからぬ新兵どもを必ずや一人前のもののふに育て上げてみせよう。ああ、頼むぞ。うむ、任せておけ。いい女いい女か。まあ、後で長連の様子を視察した方が良さそうではあるが、ともかくこれで兵の練度の問題は解決するだろう。ずるい。私たちにも言ってほしいです、主様。言って褒めてもらいたいのか。わかった。お前たちもいい女だ。だから茶と菓子を用意してくれぬか。受けたまわった。今お持ちします、主様。しかしこっちから乗せておいてなんだが、乗せられやすすぎだろう。ノスリのやつ、将来悪い男に騙されなければいいがな。奥義がいるから大丈夫だとは思うが、アティとは別の意味で心配だ。どうした。私の兄様がいつの間にか女たらしの真似事をするようになっていたです。もうダメだ。片手でこげん重い剣を持ったままじゃ動けねえ。きついの。毎日毎日こんな訓練じゃ体が持たんて。オラも弓にするんじゃった。そこ、無駄口を叩いてないで。
構え。まあただでさえ慣れない武器や防具をつけて武芸の稽古など無茶といえば無茶なんだが、いや、あの時はもっときつかったな。しかしそう考えるとクオンやオシトルには随分鍛えてもらったことになるのか。あいつらなら新兵たちを鍛えるのももっとうまくやれるんだろうが。ああ、いい匂いがしてきたな。腹が減った。今日はどんな飯なんじゃろう。もうそんな頃合いですか。兄上、本日の朝練はこの辺りで構いませんでしょうか。整列。へい。ああ、そこ右2列目前から3番目、ちゃんと前に合わせてしっかり立ってください。左3列目の後半、もっと均等に前に詰めて。へい。ではあとは任せたぞ、キュール。あ、はい。キュールには悪いが、奴にとってもいい経験になるだろう。皆さんお疲れでしょうから塩気を強めに。かしこまりました。ルルティエ様、器が足りないのですが。ああ、確か右から3番目の戸棚にもう少しあったかと。あ、ありました。よかった。あ、こちらのお野菜切り終わりました。はい、煮付けに入ります。シトル様、何かご用でしょうか。いや、用というほどのことではない。何か問題が起きていないか様子を見に来たまで。そうでしたか。こちらは大丈夫です。台所も広くなりましたし、お手伝いの皆さんも増やしていただきましたから。ならば結構。兵の数も増えているが、よろしく頼む。兵役についた者には職を保証すると言ったら志願者が増えたのがいいんだが、あいつら遠慮なく食いすぎだろう。まあ、あまり豊かな土地ではないから腹いっぱい食べるなんて贅沢なことらしいしな。皆さん毎日すごい量を残さず食べてくださるので作りがいがあります。姫ともあろう方に苦労をかけるな。いいえ、決して苦ではありませんし。それに、うん、毎日毎日おいしいおいしいと喜んで食べていただけるのはなんだか嬉しくも感じますから。そうか、ならばよい。はい。ついこの間までどこか無理をしているように思えたが、最近は随分と穏やかな笑みを浮かべるようになった。すみません、ルルティエ様、汁物の味付けを変えてみましたが、これでいかがでしょうか。はい、はい、おいしいです。あの、オシトル様、よろしければオシトル様も味見していただけませんか。では遠慮なく。うまい。濃い味が疲れた体にちょうど良い。よかった、そう言っていただけて安心しました。ではすぐに配膳を。かしこまりました。
ついさっきまでまともに立って歩くこともできなかった兵とは思えないな。疲れ切っているはずなのによく胃も受け付ける。食欲ってのは底なしなんだろうか。おかわりはまだたくさんありますから慌てずにどうぞ。はい、次のこと。って、なんでルルティエの前にばかり並ぶ。隣で同じものを配膳してるんだからそっちに並べ。ノスリ様やアートイ様や双子の子たちもいいが、やっぱルルティエ様は格別やな。ルルティエ様はなんていうか女神様みたいなところがあるかんな。ああ、ネコネさんがよそってくれたら俺はもう…え？やれやれ…朝練の時より綺麗な列なんだが、どういうことだ。はあ、あとは彼女に任せるか。あっという間に元通りかよ。はい、どうぞ。いっぱい食べてくださいね。